病状、状態像等の具体的程度、症状等、診察のたびに同じような対応を示す。表情の変化に乏しく言葉数も少ない。異なる話題にも応じるが深まらない。現在の治療内容、精神療法等、なるべくいろいろな話題を出して変化を確認する。投薬内容、レボメプロマジン等の抗精神病薬、訪問看護指示の有無なし。今後の治療方針、服薬状況が本人本位にならないよう常に注意する必要があるが、ここ数年は逸脱した服薬は見られない。頑固な不眠を停止しやすいため、今後も外来通院を必要とする。